ヤトよヤト。あ、本当だ。本当ヤトタケシだ。素敵。ヤトってなんだ。ヤダおじさん知らないのほらね、昔すごかったのよ、夜明け前のさよならって歌ってたね。そうそうそう、ああ、夜明け前。あ、知ってる知ってる知ってる。アンコール。アンコールって言ってたろお前。もう持ち時間終わったんですよ、お客さん。お客さん。お客さん。お客さんはないだろうお前よ。8年ぶりだな、リョウ。確かにリョウつったよな、お前。お久しぶりです。おー、どうした、ブロリー。どうした。皆さん、こんばんは。ヤトウタケシです。今日はもう、大変嬉しい。僕は嬉しくしょうがないです。というのは、昔々と言ってもまだ8年ほど前ですけど、僕はまだ GS のプリンスと言われて今よりもっと稼いでる頃の話です。その当時僕のところに坊やがいました。バンドボーイです。僕はその坊やをとても弟のように可愛がってました。そしてその彼も僕のことをよく聞きました。たまには汚いパンツまだらところがある日突然、僕はモトクロスのレーサーになりたいって、そしてそのまま出てっちゃったんです。僕は非常に心配しましてね、もう行き先を探したんですけども全然見つかりませんでした。ところが今日、実に偶然8年前から久しぶりに会っちゃった。紹介しましょう。カモン、リョウ君です。拍手。お前、レースの方がどうなってんだよ。え、お前、上等な単価書き切ってたな。よ、今に見てろとかなんとか言ってた。おい、ここでレース何やってんだよ。何のレースやってんだよ。うん、レースのシャツは着てるけどよ。おい、やっと話し合いから歌うしてよ。言わけないの、歌って。わかりました。じゃあ今日はちょっと酔ってますけれども、りょうくんの伴奏で歌いましょう。夜明け前にさようなら。なんて伴奏すんだよ。いや、芋。お前は相変わらず芋だな。おいおい、お前もミュージシャンの端くれだろ。おい、ギターの弾き方教えてやるよ。もう勘弁してください、お父さん。甘ったれんじゃねえよ。歌えよ、歌えっつってんだよ。お前の得意なやつがあっただろうが。得意なやつがあっただろうよ。皆さん、天涯孤独、セントジョージ孤児院出身のカモン・リョウが歌います。おふくろさん。どうしたんだよ。おい、どうしたんだよ。お前昔、お母さんお母さんって泣きながら歌ってたことがあったっけな。だからおふくろさんを歌えって言ってんだよ。おい、歌えよ、おら。お、おふくろさんよ、おふくろさん、空を見上げりゃ空にある。お前の歌が聞きたいんじゃないんだよ。森進一みたいに歌ってみろ。もう一回やってみろよ。もう一回よ。おふくろさんよ、おふくろさん、
空を見上げりゃ空に合う。よっしゃー、やるわけだな。じゃあ、傘にね、いつもこんな面白い店もやんの。そんな買ったことない。お前もいつかは世の中の傘になれよと教えてくれたあなたの、あなたの真実。忘れはしない。おじさん、お花買って。レオ、お花買って。いいから、散ってろ。あ、ねえ、お花買って。おい、おい、お前よ、これ、こいつか、これか。え、いいこと聞かないと俺来るぞ。お前は相変わらずだな。女の趣味もまだ変わってねえな。え、なんだ。お嬢ちゃん、歌歌ってみないかい。もし上手に歌えたらお花全部買ってあげるよ。うん、ナナ歌う、上手に歌う。よせよ、よせ。何の歌歌う、ノノちゃん。お兄ちゃんがね、伴奏してあげるからね。アグネスちゃんのひなげし。ひなげし。あ、ひなげしの花か。よし、お兄ちゃん伴奏してあげるからね。上手に歌うんだよ。お花全部買ってあげるからね。さあ、よいしょと。丘の上に広がる花で、くれてもらった人の心を。もうよせ、うるせえ、バカ野郎。りょうちゃん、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 ちょっと、おい、りょうちゃん、いや、違う、出て、おい、インバイ、インバイ、俺が何も知らねえとでも思ってんのかい。うん、おい、なんとか言ったらどうだい。お前最近体を売ってるらしいな。うん、アジサイのママが言ってたよ。お前の値段は10万だとな。よく寝れるよ、あんなクソババアと。なんか言ったらどうだよ、お前。え、プロさんよ、プロフェッショナルさんよ。おい、チンポコ一本さらしに巻いてか。こんなクソいんだよ。インバイヤーこの野郎、インバイから。よく我慢したね。偉いね、あんた。酔っ払いの悪い冗談慣れてますから。おお、じっと我慢の子か。ババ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 バ。黒い花びら、床に散った。あの人は帰らぬ遠い夢。俺は知ってる恋の悲しさ、恋の切